J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオールです。今回はトールナが言う4行連の歌の韻律、これには3つのタイプがあるというふうにトールナは言うんですが、そのうちの3つ目ですね。これは、4行が同じ形になっているというものでない、型です。今回取り上げるのは、AABA という方ですが、その他にもいろいろあります。それではその型を見てみます。マラルタハスという、オルタネーションの交代ですね。4A でない、4行連ですね。4行にわたって同型でないという、型のことをトルナーはそういうふうに呼んでいます。今回取り上げるのは、アンドリアス・マック・クリティーンの詩ですね。これは西脚からなる西脚の4行連ですね。そういう例になっています。これ見てみますと、AABA というタイプになってますね。1行目、2行目、4行目が同じ型であり、3行目だけが異なるということで AABA ということになりますね。その、この詩のですね、韻律形式はトルナ自身が示した型をですね、その詩の下に表示しておりますけれども、1行目、2行目、4行目については、まず、強制でない母音があってですね、その後にですね、第一子脚がですね、う、い、そして弱音節が一つあると。で、第二子脚がですね、いという。これがA という型とすれば、これが1行目、2行目、4行目だということですね。それから3行目がですね、第一子脚がですね、う、い、そして弱音節。ここは同じですけれども、第二子脚がですね、同じくう、い、そして弱音節がないという方。これ先ほどの A の方とは違いますので、これをB とするということですね。こういうふうに4行にわたって同じ形ではないという方のことを総称してトルナはマダルタハスというふうに呼んでいます。それからトルナが指摘しているのはですね、この西脚ということ以外にですね、3行目の終わりと4行目の始めに、アキルがあるということですね。行の終わりとその次の行の始めに、あるその母音のことをトルナはアキルと呼んでいますが、それがあるわけですね。この場合は、ウイという型になりますね。ここに書いてある詩の行でいうとクウイギーというのと4行目の、第一子脚のルルキーンという、そういう母音ですね。ちょっと読んでみますと、Warning Jill Sween Huntish Rally Marhul Shina Kuigi Lelurkin Fahri というふうになりますね。今のトールナの分析を見ますと、以前、子脚の説明をした、その説明とはですね、少し修正する必要があるかと思います。強制から次の強制までを子脚とするというこのこと自体は現代の韻律理論にまで引き継がれていると思いますが、トルナがこの挙げた例ですね、ウルネンデルスムインという、こういうタイプの分析ですけども、これを見るとですね、第一子脚に、の最初のウルネン、そこからですね、第二子脚のスムイン、そこまでを一つの子脚とするという、このことはそれでいいんですが、その第一子脚のですね、2つ目の音節がありますね。ウォルニーのニーのところですね。そこもですね、トルナは、韻律の型として、挙げていますので、強制音節とみなしていると思いますね。
そうしますとここはですね、現代の因律理論ならば、この2つ目の強制については第二強制 secondary stress というふうに考えるところだと思いますね。そうすると事実上、強制から次の強制までを失脚とするという、定義はですね、失脚の定義はですね、プライマリーストレスから次のプライマリーストレスまでを失脚とするというふうに、考えておいた方が良いかと思いますね。第一強制から第一強制までということですね。失脚の中には第二強制もあることが、あり得ると思いますけれども、そういう、言い方は取るのはしていませんので、現代の因律理論の立場からはもうそう考えられるということですね。あと1行は2失脚以上という、そういうことはそのままですね。